皆さん、こんにちは。カシテレ。チベットィスウェイへようこそ。私はチベットテレビのペルゾンです。チベットやダライラマ法、そして中央チベット制限に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。不確かな状況における普遍的な人間性の育成。ダライラマ法が G7 に気候変動問題に協力して取り組むよう訴え、ダライラマ王がモディ首相の誕生日に祝賀メッセージ。中国が小侵攻議に関わったとしてチベット人を8年にわたり投獄。チベットの友カピラ・ワサヤン博士が死去。中央チベット制限が死去したインドの指導者2人に追悼の意を表明。欧州理事会会長がチベット訪問を計画。フランス元老院チベット支援団体がダライラマ王を85歳誕生日を祝う。今週木曜日、ダライラマ王はマインドアートライフヨーロッパ主催の不確かな社会状況における普遍的な人間性の育成をテーマとするオンライン対話に出席されました。According to this reality, we should consider oneness of 7 billion human beings. I always try to promote the sort of sense of oneness of 7 billion human beings. We have to live together on this planet. And the future depends on us. この会議では西洋の科学と仏教の伝統が不確実な社会の中で生きる方法として普遍的な人間性と責任感を育てること、紛争ではなく協力を促進すること、そして知恵と自費心を育むことを話し合いました。ダライラマ王は先週土曜日、オンラインで開催された G7 の会議で議長演説行われ、世界を救うために協力することを呼びかけられました。また、チベット高原に迫る地球温暖化の影響が悪化していることを強調されました。So now, global warming is really very, very serious. So now, is not just idea, but practical level. We are really now facing a lot of problem. Global warming. I think global warming, due to global warming, there's too much rain, some area, some area dry. 会議の出席者たちは、経済における気候変動危機とすべての人のための環境的正義をテーマに話し合いました。この日、ロサンゼルス・タイムズもダライラマ王が人々に特に政治家たちに対して地球を救うために急いでのこの問題に取り組むことを呼びかける記事を掲載しました。ダライラマ王は今週木曜日、インドのナレンダ・モディ首相の70歳の誕生日にお祝いのメッセージを送られました。メッセージの中でダライラマ王は新型コロナウイルス感染症が拡大する困難な年に首相が取った政策について感謝の意を表明されました。チベット人政治犯のパパキャプさんは2012年に初心抗議を行ったチベット人に対してガソリンを注いだという罪で中国の刑務所に8年にわたって服役していましたが、先頃釈放されました。チベットにおいて情報が厳しく制限されているため、パパキャプさんの状態は分かっていません。パパキャプはチベット東部出身の57歳です。韓のチベット自治市出身のラモツェテンさんが2012年10月26日にアムチョクの地方裁判所の前で初心抗議を行った後に死亡した事件に関わったとして
投獄されました。チェゲンさんの昇進抗議の1ヶ月後、キャプさんは2012年12月4日に中国公安局に逮捕され、その後8年間の懲役を言い渡されました。この判決が下った時に、キャプさんの家族は何も知らされていませんでした。国連の情報国際関係省人権デスクの天津ダルン氏は、中国当局によるこうした行動は、チベット本土におけるチベット人抑圧の政治的工作であると話しました。Till now, China has been practicing enforced disappearances by detaining incommunicado Tibetans who are deemed threat to PRC's unity and security. ダライラマ王と中央チベット政権は今週水曜日に92歳で亡くなったインド芸術文化の著名な学者であるカピラ・ワサヤン博士の訃報を受け、追悼の意を表明しました。メッセージの中でダライラマ王はカピラ・ワサヤン博士はチベット仏教文化を守る発展させ、チベット人にとって生涯の友人であり続けたと述べられました。チベット亡命政権ロプサン宣言首相は、カピラ氏の遺族や関係者らに対し、チベットの正義に支援を続けてきたカピラ氏は、チベット人の心の中に深い敬意とともに生き続けるでしょうと話しました。中央チベット政権は9月13日に亡くなったラフ・ワンシュ・プラサッツィン元大臣と9月11日に亡くなったスワミ・アクニベシ氏の追悼の意を表明しました。ロプサン宣言首相とチベット亡命政府スポークスマンは亡くなった2人の指導者がチベットの正義の熱心な支援者であり、インド国民や世界中のチベット人にとって大きな損失であり、深い哀悼の意を表明しました。欧州理事会、チャールズ・ミシェル会長、欧州委員会、ウルズラ・ゲルトルト・ファン・デア・ライエン委員長、ドイツのアンジェラ・メルケル首相は今週月曜日、中国の習近平国家主席と国際的な関係についてオンラインで会議を開催しました。ミシェル会長は今年北京で開催予定の EU と中国の人権対話の開催に合わせてチベットを訪問する意向を伝えました。また、チベットにおける少数民族、人権擁護者、ジャーナリストなどへの扱いについての懸念を表明しました。この会議では、気候変動、経済貿易問題、国際人権問題、新型コロナウイルスと経済不幸の主に4つの問題について議論されました。フランスの国会元老院のチベット支援団体とパリのチベット事務所は先週火曜日、パリの議員会館でダライラマ王の85歳の誕生日を祝いました。この公式祝賀会は新型コロナウイルス感染症拡大を防ぐため延期されていました。フランス国会元老院はダライラマ王の功績は王を高く評価するフランス国民にとって良い刺激になっていると称賛しました。議員でフランス国会元老院のチベット支援団体会長のミシェル・レゾン氏は長年にわたってチベット支援活動を熱心に行ってきました。今年はレゾン氏の議員の任期の最後の年になります。今週のニュースはここまでです。次回またお会いましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。